高いのよそれがまた。3600円も取ってきやがってよ。わー、おいちょっと来い。うるせえバカ。ウニが食べたいねん俺は。小樽都会じゃん。何カムイ岬終了ということで、いやよかったね。一見の価値ありの日本の万里の長城として売っていっていいレベルやと思う。でね本日の工程は一応終了ということになりますので、札幌を目指していきます。札幌までの工程が2時間25分。遠すぎてアホになるわ。あとねアイスクリームはね俺もう生涯買わん。31でしか買わん。もうああいうさなんか産直みたいなところで売ってるやつ食べてさ美味しいって思った試しがないっていうか、まあどこで食べても味一緒やねん。一生買わん。うわ閉めんねやもう今日は。風が強いんやな。でもカムイ岬は来てよかったです。一生に一回見ればねもう十分やね。素晴らしかったね。というわけで札幌へ行きましょう。今から101キロも走らなあかん。日暮れまでに札幌に行けるかどうかっていうラインやな。7時半はもう暗いでしょ、いくら札幌とはいえ。7時半までに今日のホテル名前忘れたけどなんかのゲストハウス高いのよそれがまた。3600円も取ってきやがってよ。できればね俺ザ・札幌っていうゲストハウス行きたかったんやけど、しばらく先までもう埋まってんねんな。いつ泊まれるかわからんような旅をしてるから予約ができないから俺には無理やな。もし帰りに札幌来ることがあればそこも泊まってみたいかなとは思います。じゃあ2時間22分タイムワープしてもらいます。ワープしゃ、目的地まで残り7分や。ワープむっちゃ便利。キツネじゃん。何食べてるの。おいちょっと来いちょっと来い。どこ行くのあいつ。あいつなんか加えてたぞ。はあ、何ここ。生ウニ丼すげえうまそうじゃんって思って戻ってきたらキツネがなんか加えてたからしばきに行く。今からおった。何のんきに歩いてんだあいつ。おいおいおいでおいで。何加えてる何加えてんの。あ、わかった。今あげよう。あ、どっか行くんや。尻尾ふさふさじゃん。かわいい。あ、そっち家なの。あ、違うんや。あ、そっちなんや。あ、こっち見てる。むっちゃ警戒してるわ。キツネいるんやな。もうやめとくわ。で、ウニ丼の店が見えたから、もう腹減ったから食い行く。キツネまたいるんちゃうんか、おい。うわ！出た帰りたいんやな。帰らせろ。おめえと遊んでる暇ねえんだよ。忙しいんだよ俺は。何かを家に持ち帰ってたなあれは。何加えてたん結局。バナナみたいなやつ。ウニ丼食い行きます。キツネは一旦忘れてウニ丼食べに行きましょう。こんなど田舎にあるさウニ丼屋さんがさまずいわけないやろ。安かったら最高やな。味どころシャコタン本日終了ということで。キツネはキツネいるんじゃん。またどこに逃げたあいつ。ただ歩いてただけやのに。あ、おったまたね。あいつどこ行くねん。歩道を歩くな。人か。飯を食う。そういえば俺昼飯6人食ってね。小樽なんか結構発展してんな。Yモバイルがある。信号機のペラさやばいな。すげえシンプルやん。あんな薄型あるんや。あ、ここか。下がることもできないよ。うるせえバカ。こっちは必死なんだよ今。おつぽよ。大都会札幌へ行くのをやめる。まずね時間がもう18時15分ということでかなり押しているというのと、あとね精神的なショックが大きすぎて大都会に飲まれる体力がもう残ってないから小樽で心を癒す。小樽に2泊。幸いねちょっと安めのゲストハウスが小樽に残ってたから、札幌はねもうゲストハウス激戦区で残ってないね。しょうがない。それはこいつどっち行くねん。ウインカー出すか出さんか行くか行かんか止まるかしろ。札幌はねバイク置く場所も結構気使うね。ほんで本拠地をどこにするかっていうのを悩むし、安い宿が取れんかったっていうのもあるから、札幌は一旦置いといて小樽で美味しい海鮮をいただこうかなと思っております。ウニが食べたいねん俺は。もうね2回もウニに嫌われてしまって、俺はウニのことむっちゃ好きやのにウニは俺のこと全然好きになってくれない。ずーっと片思いしてるから今日は小樽でちゃんとしたやつを食べます。
広いんだよ北海道が。北海道広いんだよ。広すぎんだろ。観光地1カ所行くのに2時間ざらってどういうことだよ。夜は寒いんだよ。ニットにウィンドブレーカーまで来てんだよこっちは。京都の友達に聞いたら28度で蒸し暑いっつってたんだよ。やってらんねえよ。小樽はいいところであってほしい。ちょっとね、やっぱりね、ゲストハウスって若干心労がたまるというかね、個室がいいなっていうのもあってね。で、あと外人がさ、ゲストハウスすごい多いけどさ、俺外人と会話すんのあんま好きじゃないんよね。一応片言の英語は喋れるからさ、会話しようと思えば会話できんねんけどさ、なんか外人と会話しても言葉をまともにひねり出すのに苦戦するだけのさ、苦しい会話になるし、何か深い会話ができるわけでもないからさ。でもまあいずれにせよその作業をさ、俺はパソコンでやってるわけやから、快適にノートパソコンが使える環境さえあればまあ文句はないわけよ。あとはまあいびきをかかないでほしいとか、臭くない人であってほしいとか、やっぱ2段ベッド式やからね、そういう悩みは尽きないけど、札幌ぐらいの大都会になると金銭的な負担が大きいからしのこの言ってられないな。小樽到着。急に人通りが増えたな。小樽に来るとぐっと都会になった。小樽ってそんなすごいの？小樽すごいな。観光都市とは聞いてたけど意外にすごいぞ。あら、スターバックスもあるんだよね。バーガーキングあるやん小樽。マジで言ってる。なんなん小樽ってちょっと調べないといけないな。ツルハドラッグもあるやん。何これすごいんやけど小樽。小樽都会じゃん。何小樽何これ。あれ想像以上やったな。ニコニコレンタカーあるじゃん。借りちゃう？最低限の都市ではあるな。宿小樽。清潔感のあるフロント3階。3階なんでもう押してあんの。すごいな。疲れた。予約をしてます多分。はい。